昴生さん、絶対私と結婚してね。かつて俺にはそう言って隣で微笑んでくれていた女性がいた。彼女の名前は野上英子。俺が以前勤めていた会社の取引先の社長令嬢で、訪問するたびにお茶を出してくれたり、部屋へ案内してくれたり、業務上でのやり取りが多かった。そんなある日、お茶とともにそっと差し出されたのは彼女の連絡先。驚いて彼女を見ると、開口一番そんなことを言ったのだ。俺は訳もわからず首をかしげてばかり。そんなある日、食事に行くことになり、そこから距離が縮まっていった。英子さんは俺のどこがそんなにいいんだ？どこがって、なんていうのかしら。一目見た時から、あ、この人だわって思ったのよ。理屈じゃないの。絶対昴生さんが私の運命の人だって。なんだかくすぐったいな。でも本当よ。優しいところも、仕事に一生懸命なところも、ハンバーグが大好きなところも、全部大好きよ。しかし、そんな俺と英子さんのお付き合いは突然の事故で絶たれてしまった。彼女が交通事故で帰らぬ人になったのだ。それは本当に突然のことだった。仕事の後、待ち合わせしていた場所に到着すると、そこには人だかり。何があったんだろうと思って近づくと、血だらけの英子さんが倒れていた。英子さん！あ、昴生さん。慌てて近寄り、彼女の手を取ると、うっすらと目を開けてにっこりと微笑んだ。大丈夫。だから、私と。英子さん、もちろん、俺は君以外とは。それから彼女が目を開くことは一度もなく、1ヶ月後に他界した。何でも猛スピードで走ってきた自転車に突き飛ばされて、道路に倒れ込んだところ、車にひかれたらしい。彼女の葬儀で俺の姿を見た野上社長は、怒りを通り越して半笑いを浮かべていた。お前のような凡人に英子が釣り合うわけなかったんだ。この役立たずの疫病神が。返す言葉もなくうなだれていると、突然野上社長はどこかへ電話をし始めた。ああ、私だ。野上だ。お宅の会社に田谷康生という疫病神がいる限り、取引は全面停止させてもらうよ。ああ、ああ。それでは、良い返事を期待している。何を？電話を切った野上社長は、勝ち誇ったかのような笑みを浮かべた。これで貴様は会社に席はなくなったというわけだ。お前のような男、社会のゴミに等しい。二度と私の前に姿を現すな。はっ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 は。そう言って、娘の葬儀中だというのに、高笑いをしながら野上社長は去っていった。その異様な光景に不信感を覚えつつも、なすすべもなく、俺はその場を後にした。会社からは、即日の解雇通告。職を失った俺は、友人に誘われて、児童養護施設の職員として、働くことになったのであった。あれから15年。昴生さん！ああ、びっくりした。突然後ろから抱きつかれて、バランスを崩しかけた。落ちそうになった洗濯物を抱え直し、後ろを振り向く。りさこちゃん、いつも言うけど、突然抱きつくのはやめてくれよ。おじさんなんだから、転んじゃうだろう。おじさんだなんて。昴生さんは私と結婚するんでしょ？そんなこと言わないでよ。だから、大人をからかうのはやめなさい。彼女は、葉山りさこちゃん。今年中学2年生になる女の子だ。俺がここに入職して間もなく、1歳になるかならないかくらいの時に、この施設にやってきた女の子。両親は事故で他界してしまったらしい。物心ついた時から、昴生さんと結婚する、と、俺をからかい続けている女の子なのだ。最初は、幼い子供の遊びだろうと思っていたのだが、まさか思春期真っ只中の中学生になっても変わらないとは予想外だった。もう、私本気なのに。俺と君じゃいくつ離れてると思ってるんだい？
それより例の件はどうなった？うん、私の里親になりたいっていうあれ？絶対嫌よ。うちの施設は里親希望の家庭で数日間過ごしてみて、里親側と子供側が互いに同意して初めて引き取られていくシステムだ。先週梨紗子ちゃんを引き取りたいという人から連絡が来て、1週間家庭体験に行ったのだが、なんか社長さんらしいけど、私が言っても何の興味も示さないし、ひたすら勉強させようとしてくるし。梨紗子ちゃんはうちの施設の中では抜群に頭がいいからね。有名大学に進学して留学をとか言ってたけど、本当に嫌になっちゃう。自分の人生だもの、好きに生きたいわ。その言葉に俺は一瞬フリーズした。かつて俺には結婚を考えた相手がいた。私と結婚してね、そう言い続けた彼女、英子さん。その口癖が、私の人生は私が好きに決めるだったのだ。俺と結婚をしたい。自分の人生を好きに生きたい。梨紗子ちゃんの言葉は、どれもこれも英子さんを彷彿とさせるものだった。もちろん、梨紗子ちゃんも英子さんと重ねているわけではない。でも、その言葉の端々から感じられるのは、紛れもない懐かしい恋心だった。ああ、ここにいたのか。梨紗子ちゃん、野上さんがいらしてるよ。養子縁組が決まったそうだ。え、私同意してない。いいからいいから。ああ、タヤ君も一緒に来てくれないか。その方がスムーズだから。はあ。昴生さん、嫌よ。私、絶対あの家には行かない。こんなに梨紗子ちゃんが拒否しているのに、なぜ養子縁組が決まってしまったのか。俺が首をかしげていると、梨紗子ちゃんを呼びに来た職員が、こそっと耳打ちしてくれた。梨紗子ちゃんを引き取る代わりに、うちの施設に多額の援助を申し出てくれたんだ。それに施設長が同意してしまったんだよ。なんだって？そんな、双方の気持ちが離れているのに決まってしまう養子縁組なんて、子供たちが幸せになれるはずもない。以前の施設長なら断固拒否しただろうに、昨年代替わりしてから何か雲行きが怪しいと思っていたのだが、まさか。やっと来たか。私を待たせるなんて。もしかしてお前は。野上社長。応接室で待っていたのは野上社長だった。俺の姿を見るなり、最後に会った時のように高笑いをする。まさかこんなクズが勤める施設だったとはな。はっはっはっは。おい、娘。こいつは俺の娘を殺したクズ中のクズ。二度と会う必要はないからな。娘？梨紗子ちゃんのことを名前で呼ぶことをせず、その態度。こんな家に引き取られて、梨紗子ちゃんが幸せになれるはずもない。いや、私絶対行かないわ。私は昴生さんと結婚するんだから。お前、死んだ俺の娘みたいなことを言うんじゃない。来なさい。いや！無理やり梨紗子ちゃんの腕を引き、さっさと部屋を出て行こうとする野上社長。野上さん、最後にこの書類にサインを。ああ、寄付の書類か。あの話はなしだ。なし。なぜですか？寄付を条件に特例を認めたのに。こんなクズな男がいる施設、今すぐ潰れてしまえってことだ。はっは、運が悪かったな、施設長。はっはっは。俺のせいで、梨紗子ちゃんは望んでいない養子縁組を組まされ、施設が潰れる？そんなことが許されていいはずがない。しかしどうすれば。その時、いい加減にしなさいよ、この人殺し。そう叫んだのは梨紗子ちゃんだった。そして野上社長の腕を振りほどいて急いで俺のそばに来る。お前、自分が何をしているのか分かっているのか？一度ならず二度までも私の人生をもてあそぶなんて絶対許さないんだから。その言葉に俺はもちろん野上社長も目を見開いた。その様子に気づいているのかいないのか、梨紗子ちゃんは
殺気だった表情で野上社長を睨みつけた。私は前の人生であんたの娘として生きてきた。そして昴生さんと結婚の約束をしたのよ。え？でもあの日、お付き合いをした記念日に夕食を食べようと待ち合わせをしていたあの日、あんたの部下に自転車でぶつかられて、あんたの乗る車にひかれて、前の私は。ちょっと待ってくれ。一体お前は何の話を？おろおろと慌て出す野上社長。梨紗子ちゃんの言葉はまるで前世の記憶。そしてその前世は英子さんだったかのような言葉。私は一目見た瞬間から昴生さんが運命の人だって分かった。だからあんたが反対しようが昴生さんとお付き合いしたのよ。だって私の人生だもの。それが気に入らなかったあんたは私に多額の保険金をかけてあろうことか亡き者にした。その上昴生さんを会社から追い出した。15年も前の状況だ。ここまで事細かに話してみせる梨紗子ちゃんの言葉をどうして疑うことができようか。次に気がついた時、私はこの施設にいた。そしてそばには大好きな昴生さんがいたのよ。はあ、神様は私の願いを叶えてくださった。根性では絶対に昴生さんと結婚するんだって。俺を見てにっこり微笑む梨紗子ちゃんに英子さんの笑顔が重なった。思わず息を飲む。あんたが私を亡き者にした証拠はすべて金でもみ消したのよね。防犯カメラを設置していたお店、通行人、すべて買収して。そんな作り話がまかり通るわけが。でも最後の証拠が残っていることに気がつかなかったのね。昴生さん、昔の携帯って持っているかしら？英子さんとお付き合いしていた時の？そう、あの青い携帯電話。充電して私とのトーク画面を開いてみて。そこにあの日の証拠がすべて揃っているわ。勝ち誇った笑みを浮かべながら梨紗子ちゃんが再び野上社長に向き直った。私は絶対あんたの養子になんかならない。この話は破談よ。そんなことができるとでも思っているのか？もう法的な手続きは進んでいるんだぞ。その件ですが、今この時をもって手続きを停止させていただきました。毅然とした声が室内に響く。それは俺の友人でもある前施設長。何かおかしいと思ったらこんなことに。安心してくださいね、梨紗子さん。こんな違法性甚だしい養子縁組の手続きなんて通るわけもないのですから。本当？やったー。おい、話が違うじゃないか、施設長。そっちこそうちへの寄付が条件だっただろう。正直どっちもどっちである。俺はため息をついて野上社長を見据えた。野上社長、そういうことですのでお引き取りください。それから証拠が見つかった際には全て警察へ提出しますのでご覚悟くださいね。時効まであと5年です。時間はたっぷりある。そんな小娘のざれ言なんて信じるクズが。そう捨て台詞を吐いて野上社長は慌てて出て行った。後に取り残された俺たちは何とも言えない空気感に包まれる。梨紗子ちゃん？英子さん？昴生さん、今の私は葉山梨紗子よ。今までもこれからもね。笑顔にはもう英子さんの影は見えない。一体何だったのか、それは誰にもわからなかった。結局あれ以降梨紗子ちゃんは前世を語ることはしなかった。しかし実際俺の昔の携帯からは当時英子さんがつないだ通話記録が残されていて、そこに野上社長の犯行自供の一部始終が録音されていた。警察に届け出て、あとはあちらにお任せしてある。俺は今日も今日とて梨紗子ちゃんにからかわれながらも仕事に精を出していた。梨紗子ちゃんがここを巣立つその日が来るまで保護者として守り抜くことを誓いながら、そしてその日が来たら
その時はあの時言えなかった言葉を彼女に送ろうと胸に秘めて